めちゃくちゃセミコロンだ。まだ生きてるね。でもこの暑さだし時間の問題かもね。かわいそうに。もしもし、先生ですか？休館です。はい、虫の息です。そりゃ虫だからね。すぐ来てください。待たせたな。先生、なんか来たー。一命を取り留めたぞ。やったー。なんだこれ。